たまにね、このニコニコ止まるんですよ、このニコニコエンコーダーが。はい。OK。OK。よっしゃ。車種は何ですか？都合が悪くなると切れる仕様です。違いますよ。はい。全然違います。はい。これ100キロぐらいで走っていった方がいいかな、滋賀県。ねえ。午後一に米原着きたいですよね、これ。午後一に米原着いて、午後は全部ね、その中部日本攻略に当てたいですよ、私。はい。あ、今、おじいちゃんが寝たところなんで、はい、静かにしてもらえます？はい。どういうことだね、本当に。はい、あのヘッドホンで聞いてもらえますかって、はい、あのね、近所の100均で売ってますんで、はい、イヤホンもしくはねヘッドホンで聞いていただけると。僕さんこんにちは。誰だよそれ。さあ近江八幡まで29キロです。はい、ここでちょっと尾道知ってるだと。ふん、尾道なんか尾道のこと言ったっけ。はあ、ヘッドホンで奈良橋さんの甘い声を聞いちゃうの？そうですよって、はい。ねえ、ほんとね、もう贅沢ですよね、真っ昼間から平日の。はい。履いた？履いた？なんで？せっかく東京行くんだから適当に知らない人の結婚式出席しませんか？糸犬さんとかよ。ちょっと待って、だから誰この人ってなるから。はい、誰この人ってね、え、誰この人ってなりますから、そんなことしたらね。はい。あ、道の駅ってここなんですか。なんだ、こっちでおしっこ行ったよ。いい曇り具合だね。いい曇り具合だね。ピーカンバレだったらね、あの画面見にくくて仕方ないんですよ、私パソコンの。でもこのいい曇り具合をね、続けながら走っていきたいと思います。はい。本当はですね、皆さんにね最高の天気の中ねお届けしたいんですけど、はい、いい曇り具合だね本当に。はい。冷やし中華食べたい。風車ぐるぐるだよ。風車はねぐるぐるでしたね。本当です。風強いのかな、やっぱり。さっき降りた時そんな風感じなかったんだけどですね。はい。ね、ほんと。あ、湖岸道路ってさ、ネズミ捕りって結構やってます？滋賀県警の皆様が。はい。湖岸道路ってね。はい。糸井はバント苦手なんだよ。うん。あ、で、WBC の速報教えてくださいね。はい。WBC のね、速報教えていただけるとありがたいです。国家権力に喧嘩売ってみてください。国家権力いないでしょこの周りに。はい。国家権力いねえしね、え、喉も痛えし、はい、花粉症なんですよ実を言うと。喉痛いよね花粉症ってさ。なんていうの、みんななったことない人には分かる。ワールドブリーダーズカップ、いや全然違うんですけど。はい。野球職人さん誰かいない？はい。あ、録画職人さん、それでは誰が撮ってくれてんのこれ。録画職人さん、誰が撮ってくれてるんですか、この今のね、この奈良橋さんの活躍を。これ誰がね撮ってくれてんのかな。速報1-0で日本負けてる。あ、1-0で負けてる、きついな。でもまだ1-0だから頑張ろう。はいね、まだ1-0だからみんな頑張れ。本当ね、頑張っていただかないと。今現在、7番、田中。田中、はい。中田屋。中田？タイムシフト残してるんでしょ？残してますよ。プエルトリコファインプレイ連発中。マジで？流れ来ないね、日本に。はい。日本に流れ来ないね。はい。
頑張れ日本って言いたいですよ。はい、本当ね、頑張れ日本って言ってあげたいです。はい、これ山タイムシフト残してるなら動画にしてやってもいいよ。誰かが、は、誰かが、誰かがかよって。ねえ、はい、でもね、ツイッターでも書いたんですけど、本当にね、なんかどっかの大学のね、国道と国道ってひどい道書くっていう国道なんだけど、トリコピッチャーマウンドに集まる、うん、どうやら交代らしい。あ、交代。でも本当ね、頑張ってほしいですよ日本。ここだってもうトーナメントだから、負けたら今日で終わりだよ。はい、なんとかね今日勝って。京都では誰か差し入れしてあげないの？京都でなかったらもうないよ。京都で差し入れなかったよ。っていうかね、スタート地点言ってたんだけど誰も来なかったよ、あはははって。はい、今別にね、いいんですけどね。はい、いいんですけどね別に、はい、今現在奈良橋さんのクムが流れています。あ、なんで？寂しいな。うん、寂しいね本当に。寂しいね。明日東京入る？いや、これね、一応明日の目的地は、孤立してるの？いや別にしてないですけど、明日のね目的地は一応ですね、どこになってるの？泣くなよ。明日の目的地は神奈川県なんですよ。はい、一応ね神奈川県にしてあるんですけど、明日の目的地は、はい、ただね今日もね一応目的地は豊橋なんですけど、これ豊橋に7時頃なるかな、このペースだと。豊橋まで7時頃、豊橋かなやっぱり。ずっとね60キロぐらいで走っていけたらさ、行けるかもしれないね、浜松まで。はい、浜松までね行けるかもしれない。その模様が奈良橋さんの心のようだ。あさって東京はいるならあさって差し入れ行ってやるよ。放送に移したらパンクさせてやるけど、はい、あ、私待ってますよ。はい、目印は赤いバラで良いですかね。どこですか？今時速何キロ？今時速60キロで走ってる湖岸道路。はい、どこだここ。今ね、湖岸瑞穂町ってとこにいます。はい、今ね湖岸瑞穂町ってとこに、森山市か、ここまだ森山か。今ね左手側にはですね、大きな橋がありますね、琵琶湖橋。ピッチャー交代。ほう、能見出る、能見ね。はい、そろっていうか日本そろそろ、ね、チャンス作ってさ点取らないと。はい、日本ねそろそろねチャンス作って。滋賀県か。滋賀県をね今走ってますよ。はいね、日本そろそろねチャンス作ってね点取らないと。はい、今チャンスだよ、日本は今攻め。あ、攻め、はいはい、よしよし頑張れ頑張れね、頑張れ頑張れ。はい、あ、こっちか、まっすぐか。よし、さて奈良橋さんが代打でホームラン打ちなさいよ。ここで1位取れなきゃマジで危ないかも。うん、今ちなみにどうなってるんですか？ワンアウトツーアウト、ワンアウト三塁ならなんとか取りたいね点を。はい、もう5回裏かよ。早いな試合展開ねえ、本当にワンアウト二塁三塁ぐらいなの。1ワンアウト、はい、1を打ていい。うん、でランナーは満塁、満塁じゃないか。ワンアウト二塁、ワンアウト二塁。じゃあなんか点取れるようにね、タイガースのヒッティングテーマでも歌うか。はい、ラジオつけろ。ラジオないのこの車。ラジオないんですよ一応。
ラジオつけろ。いやだからラジオないんだって、はい、ラジオ線持ってないんですよ私、はい、なんかほらじゃあね、点取れるようにさ応援しましょうか。ファンファンファン空振り、うん、あラジオつけろよわらわら。だからラジオないんだって。ラジオつけたいんですけど、そのラジオをつなぐ線がないの。あるんですよちゃんと CD プレイヤーは。でもラジオつなぐ線がね売ってねえんだよ。ファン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 空振った。えツーアウトかよ。後がないぞ。ダンダンダンダダダンダンダンダダダンダンダン。田中しっかり笑。ダンダダダンダダダンダダダダダダ。田中わっしょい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 。タイガースのチャンステーマでいいのかな。考えてみりゃ。前の車ブレーキランプ1個切れてるね。大変だね。はい、わっしょいわっしょいわっしょい。森山ですな。森山ですな。森山っすな。ちょっと歌わないでもらえます。はい、おじいちゃんが起きちゃいますから。はい、よく見た。うん、パチパチパチ。フォアボール。おーしよしよしよし。フォアボール。速攻スライダーをよく見た。はい、次誰取りたいんでしょう。もう8番絶対。鉄人は衣笠。あ、鉄人は衣笠だけど、はい、ね、8番誰取りたいんでしょう。どうせ取りたい1番ひょっとして。たまに両方切れてるやついるけどマジ危ない。いや危ないよね、な切れたらさ。はい、マジ危ないっすよ本当に。うん、本当にねマジ危ないから、みんなちゃんとやってよってやつですよ本当に。稲葉。稲葉か。稲葉よっしゃ。あんた阪神のことしか今日味ないんか。そんなことないですけど。はいね、よっしゃねえ。奈良橋さんも頑張ってるからね。やっぱりほらなんていうの、その同じフィールドに立つ身じゃないですか言っても。うん、同じねフィールドに立ってさ。稲葉いっけー。稲葉ホームラン打ってくれないかな。まあでもホームラン狙っちゃダメですね。プエルトリコの球のねホームラン打っちゃダメ。はい、ヒット確実に。稲葉ジャンプは、うん、はパパパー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 は何パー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 わっしょいわっしょいわっしょい。あ何サードゴロか。あセカンドゴロ。セカンドゴロかよ。あうん、松田。あれヒット打ったの。あ、ピッチヒッター、ひょっとして。全然読めんね。はい、全然ね、雰囲気がわからん。はい、三振。え、三振三振。あ、で、これツーアウトか。速攻、おじいちゃん、うるさいわい。と目が覚める。2アウト、1、2塁、松田がホームラン打つよ。松田がね、ホームラン打ってもらわないと困るっすよ。はい、あ、クルーズ来たぞ。クルーズ、宣伝しないと。はい、そこで事故ってみて。なんでクルーズで事故るんだよ。はい、ボール球ばっか振ってるやん。はい、松田アックス級。はい、どうもクルーズの皆さん、ただいまですね、奈良橋クラブはグルタ人気いてる。京都から東京まで時これ、ね、高速も国道も使わず行っております。はい、そうなんです、そうなんです。国道も追い込まれた。はい、頑張れ日本、頑張れ日本エリカ。国道も使わず行っております。はい、三振フラグ。群馬ね。群馬じゃないですよここ。今はね滋賀県の、安市に走っております。はい、
さあよろしようすこそ奈良橋クラブへっていうことで行ってしまわれた。行ってしまわれた。行ってしまわれましたね。はい。さあ国道もね、何のために、え、いやそういうなんかね、国道も高速も使わずに京都から東京も行ける、東京まで行けるかなっていう企画なんですよ。はい。29人降りたよ。ありがとうございます。どうもよろしくお願いいたします。はい、京都のね、渦政天神川駅を出発しまして、今ここね、滋賀県の野洲市を走っております。出発したのが午前10時ですので、降りました。はい、だいたいそうだね。何の目的？いや、あのだからね、国道も高速も使うに行けるのかなっていう、はい、目的。あ、どうもよろしくお願いします、初見さん。で、まあ、到着予定時間は東京に行って観光ですか？東京のどこまで？東京のですね、ゴールはですね、東京の、江東区、東京ビッグサイトのね前にありますワシントンホテルのところが目的は、だからそのあれですよ、東京までね。信号停車中はエンジンを切りましょう。いやいや、なんで？なんで切るの？ああ、はい、質問に対する答え合ってなくてわろた。からぶったー。いや、何のために東京行くのって言ったら、その東京に行く目的はゴールだから東京に行くんですよ。そこがゴールに定めた。からぶった。もうダメだー。なんとか。でもさ、今8番まで回したでしょ？DH だっけ、ピッチャーだっけ、どっちだっけ。 DH でしょ。 DH 余裕でいけるよ。いけます。なんとかね、余裕でね行きたいと思う。国道も高速も走っちゃダメだからね。都道をうまく使わないとね。車は何、正直奈良橋の放送より野球見てる、ごめんな。はい、車はですね、1995年。初見、クルーズから。あ、どうもよろしくお願いします。車はですね、1995年。普通は徒歩じゃないの？徒歩だったらね、終わらないから。土泊？何時間かかるんでしょうね。スバルのビビオです。スバルのビビオ。はい。燃料を消費を控えるために信号停車中はエンジンを切るんです。いやでも目的あるの？目的はですね、ゴールを東京に設定したから東京を目指してます。はい。ね。でももう安市に入ったから、これ12時に米原通過できるんじゃないかな。はい。ね。12時ね。燃費悪そうだね。あ、菊池トムト184ついてた。はい。あ、どうもよろしくお願いします。はい。中央線オレンジで追い越してみてください。通報するでしょ。通報するだろ。はい。ちょっとカクカクになるかもしれないけど、はい、ごめんなさいね、ちょっとカクカクになる。何か音楽流してよ。音楽？音楽、そうですね、実はですね、バッテリー節約のためにあんまりいろいろやらないようにしてるんですけど。国道使わないって今さらだけど、いけるの？無理じゃね、うん、いやいや、できるの？どうやって声出してんの？どうやって声出してんのって、マイクで声出してるんですよ。全行程4日ぐらいかかりそうだね。3日で。名古屋は停車中のアイドリングが禁止されてます。これはマジです。 OB6B6O0、つまり669やね、はい、ところで、うん、トイレに行っていいですかね。どうぞトイレ行ってください。もうかれこれ3時間我慢してますよ。はいね、皆さんどうぞトイレ行ってくださいね。はい、それでね、実際ね、まあ3日でなんとか行けるんじゃないかなと思います。今日はその日程、運転仕事中にクルーズで降りたので基本ロムですんません。あ、いえいえね、そしてですね、だいたいですね、何時間ぐらいかな、その今日の第一の目的地はね、愛知県の豊橋市です。はい。これのためにわざわざ枠取ったの？そうですよ、予約で取ってるんですよ、これ、これのためにで延長ね。能見さん出てきた。お、能見さん、昼食はどうするの？昼食は米原がいい。アイライク能見さん。はい、何言ってるんですかね。マートンのね、去年のセリフじゃん、それ。近代の入試問題にもなったんでしょ、あのイライク能見ね、え、ほんと能見好き。能見が多分バッチリ抑えてくれますから。はいね、はい、やっぱタイガースの手話暇人、暇人じゃないんですけど、ビビオのエンジンはエンゼロ7無と、ミッションです。1995年のですね、
ビビオ KK3 って K3 か。エコノミー症候群並びに事故防止のため休憩を取りましょう。そうですね、マイバラ入ったらちょっと休憩長めに取るか。うん、マイバラ入ったらちょっと長めに取るよ、休憩を。はい、利用困難な農道や渡し道を使うのですね。奈良橋のことばかにするなよ、まあね、こいつはスーパーメディアクズクリエイターなんだぞ。何言ってんの。はい、クズっていうのが余計だろ、スーパーメディアクリエイターだけど。はい、本当だよって。能見さん、能見さん、能見頑張れって。なんかみんな今、あ、今ちょっとね、みんな WBC 応援してるよね。私もさ、走りながら WBC 応援してますからね。はい、ちなみにラジオが手話何歳。30歳です。はい、 SC 好きの廃屋仕様。廃屋仕様じゃないですね、アラフォーじゃん。アラフォーじゃないでしょ。SG 付きじゃないけど、まあミッション車でね、結構ね、市役所に非正規雇用の週休6日の勝ち組なんだぞ。何言ってんのだから。はい、本当にこれです、すいませんね、本当にリスナーの皆さん。はい、もうそろそろでも煙突だよね。はい、もうそろそろね、煙突ですよね。ちなみに今日はですね、今日は2時間が集中するのが限度だそうです。そうなんですよ、さっきちょっとね10分ほどトイレ休憩取ったんでちょっとね回復しました。はい、でもさ、安全運転っていうのは本当ね守っていかないといけないと思ってますから、休憩はねしっかり取っていきたいと思います。はい、煙突まであと30秒。 OK、 もう煙突のところでコマンド合わせてあるから。はい、前がね結構なんか疲れてるんだよ、おっせえな前って。本当に前おっせえなって感じっす。はいね、天気は曇りです。今暗いね、暗いね、曇りだしね。はい、せっかくさ夜から雨らしいですよ。でも嫌ですね本当に。まあでも今までこれどんどん記録伸びていってますからね。今ね、パーキングエリアがないから退屈するね。そうですね、まあでも道の駅はあるからさ。トラック遅い。うん、トラック遅いよ本当に。もっと早く走ってくれよって本当にガチで。ねえ、仕事休んで平気なの。法定速度で行きましょう。はい、法定速度で参りましょう。よっと。ノウミ、キレッキレや。はあ、いいね玉。延長できた？大丈夫？できた？延長つ。オッケー、延長できた。延長できたでしょ。延長つ。はい。はい。オッケー、延長できたでしょ。はい。ね。ちょっとトラック遅すぎっす。あの先頭走ってるミキサー車が遅いんだよ。40キロだもん。怖えわ。ねえ、ほんと怖えっす。遅いと言わないでゆっくり行きましょう。はい、いやーそうですね。はい、まあ、より下道の方が美味しいもの食べられていいじゃない。まあそうなんですよ。ただ何が食べられるかっていうのは実はですね、この道沿いにあるものを食べようと思ってるんで。はい、今日中に到着しますか。一応遅いと言わない。一応ですね、今日の目的もう4台抜きしよう。ノーミーな。ノーミーでしょ。はい、今日の目的地は一応ですね、愛知県豊橋市となっております。はい、今日の目的地はですね、ちなみにですね、この放送は、無料延長がね、ここ規制速度何キロ。50です規制速度。はい、規制速度ね、50で頑張ってます。はい、でもうちょっとしたらですね、今ここナウをねまた復活させようと思うんですけど、ちょっとバッテリーの関係でですね、実はスマホで手なりに何とでも言います。遅いと言わないでゆっくり行きましょう。はい、わかりましたよ。はいね、テザリング。じゃあ焼きそば食べようぜ。大見でひつまぶし。前の車のブレーキランプ切れてるの教えてやれよ。どうやって教えんだよって。すいませんって言うの。知ってるわーとか言われたら嫌じゃん、イラッとするじゃんそんなのさ。
そんなこと言うやついますよ、たまにね。前のブレーキランプ切れてますよ、知ってろーって言われたらなんかさ、こっちもイラッとするじゃんね。はい、ちなみにね、今私さ、高知ナンバーの車だからね、高知ナンバーの車なんで、はい、あの多分観光だと思われてますよこれ、うん、今ね、あ、さあスタートして50キロまで来ました。はい、近江牛美味しいよ。近江牛食べたいな、でもお金ないしなって。はい、近江牛超美味しいっすよね。はい、あー打たれ た、ホームラン、ホームランじゃなかった、いいや、ヒットぐらい出るよ、ヒットぐらい打たれるさね。はいね、12:00、うん、あ、12時、はい、お昼です。ということは米原到着1時か。はい、岡山園地知ってるわ、だったら直せやぼけーてな感じ。0:00、そうそう、12時になりました。はい、あ、あと皆さんね、たまにさ、遅くなったりすることあると思う。抑えたよしよしよし、12時になりました。はい、アイライク、のうみさん、のみはなんか安心できない。名古屋に来たら缶コーヒーおごりますよ。はい、お願いしますね。はい、あ、一応ですね、差し入れをね、持ってきていただける方ですね、一応ね、今ここナウで見てですね、先にね、何差し50キロ走破おめでとうございます。はい、55キロ制覇しました。はい、今現在ですね、私の記録、高速も国道も使わずに滋賀県の安島でやってまいりました。なんかいい事件起こりましたか。はい、何も起こ、お昼食べましょうよ。米原コス乗って国道21号じゃなかった。ああ大丈夫大丈夫、途中でね、分かれんですよ、この途中でね、何も書いてない道があるんだけど、一般道で、まあ、いや、米原市内のね、普通の生活道路みたいなとこがあって、そこを通りますから。何か終われの天気だよ、峠通行止めにならない？大丈夫だと思う。で、一応ですね、この企画をやるにあたって私攻略法を立てた。弁当食べます。あ、どうぞね、皆さんはどうぞお昼食べてください。私はね、1時までちょっと走ろうと思います。はい、でおそらくね、次のそのなんていうかな、休憩っていうかね、1時になんとか米原、12時半に入りたいな、米原12時半にね、入りたいですね。てかまだ企画スタートして2時間しか経ってないんですよね。はい、企画ね、スタートしてまだね、2時間しか経ってない。いいな、食べ歩き、私もしてみたいです。そうですね、でもやっぱ国道使わないのきつそうやな。うん、国道使わないっていうのは本当にね、だから皆さんね、ガジェットとかにも垂れ込んでもらって大丈夫ですよ。はい、国道使わずにね、東京を目指しているね、純粋なチャレンジャーがいますって。はい、高速や国道使わずにね、行けるかどうかをね、生活道路はできるだけ避けるってことにしませんか。そう、まあ、できるだけ避けるってことにしたいんですけど、どうしても通る、こっから逆転や。ね、こっから逆転ですよ。はい、今私が走ってるところはちなみにですね、県道26号です。はい、ね、今県道26号を走っております。はい、いやー、いいね、本当に。いいですね、これ。でもトイレ使うんでしょ？トイレ使う。ボトラーになるなら素直にすごいと思うけど。うん。なんでボトラーにならなきゃならないんでよって。はい。お昼何食べようかな。ちょっとまあでもさ。また後で来るね。はい。バーターにいます。覚えといてね、はい。お願いします。なかなかですね、登録する時間がないんですけどね、運転してて。はい。ね、よろしくお願いします。さあね、なぜねこんなところね、ようこそ近江八幡、近江八幡にやってきました。鳥谷、はい、パパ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 パチパチパチパパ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 パ
テレテテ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 テ。さあ、ヒコニャンのね、本拠地まであと26キロです。はい、セカンドゴロ。え、檜山かよ。ね、本当に檜山か。今来たばっかだけど飯行ってくる。あ、どうぞご飯食べてきてください。はい、私はね、米原でご飯にしようと思います。はいね、はい、米原でご飯にしようと思います。888。はいね、ね、近江八幡市までやってまいりました。はいね、高速も国道も使わずに近江八幡市を走行しております。はいはい。井端ね、いいよね、井端。レッツゴー井端っていうね、あの掛け声でおなじみの、はい、井端頼むね。井端ね、ほんとね、通学時間や買い物であまりマナーの良くない自転車が多いから。ああ、生活道路は。はい、でも校庭1日目はですね、そんなに走らなくていいんですよ、生活道路。はい、校庭1日目はまだ本当にそんなにね、走らなくていいんですけど、校庭2日目がね、ちょっとね、でも生活道路っていうか、